終わってずっとその椅子座って多分前回と同じなんだよねって言って言ったらなってましたね、病院から。2階で買おうがいいんだよ。意外に2階で買おうがいいんだよ。感じストレスでしょうね、おそらく多分全くだから 前回もオープン前になってそれも気づかなかったです、全く。恐ろしいっすね、なんか独立って恐ろしいっすね。でまず最初に富山の白エビになってます。もうこちらで味付けしてますので、そのまま召し上がります。看板ないのはあれですか？いや、これあのわざとじゃなくてですね、下があの、大体何も置いたらダメなんですよ。そうなんですよ、ね、はい、はい、おらしてよ。はい、おっす。はい、同じ富山です。ホタルイカ。はるかの裏の炭火で炙ってますので、そのままですね、召し上がってください。今日はあの静岡県の下田で揚がった金目鯛炙って、ご用意してます。上から玉ねぎソースと香りのいい高等ネギですね。ではお次になってます。愛媛県の八幡浜で揚がった白浜鯛です。上からカツオ出汁をベースにしてですね、鹿児島の青砂料理で編んでご用意してますので、もうスプーンで召し上がってください。ちょっとここだけノンベースセットでご用意してますので、北海道の余市のあん肝と青森県で揚がったスルメイカで作った塩辛になってますの で、あん肝手前であの刻んだ奈良漬けあります。苦手じゃなければ混ぜて召し上がってください。
回と同じなんだよねって言ったら待ってましたね、やっぱ料理から。感じストレスでしょうね、おそらく多分全くだから 前回もオープン前になってそれも気づかなかったです、全く恐ろしいっすね、なんか独立って恐ろしいっすね。やっぱ戻ってはいいとね、それでもね、いや、絶対戻らないですよ。そう思うけどダメなの。オッケーオッケーって言われると、そうよ。また一番上に立てるならいいですけどね。いや、でもお前、下からだぞって言われたら最悪じゃないですか。メガティブなことは考えちゃう。いや、最近彼ら痛いかもしれないですよ。あれもすごい怒るから。いや、怒るの？でも理不尽はないですよ、一番多分。もう出かけてるもんじゃ。すごいですね、日本全国の。どうっす、はい、九州前はやってないですね、うん、効果も多いですけど。やっぱ茹でたてだと思う。はい、湯がきたてです。酒井さんの仕事も。そうです、そこはですね、やっぱり湯がきたてがいるかな。本当お弟子さんに向かしたいんですけどね、人が足りてないんで。そういうことですね。はい、オープン当初やらせてたんですけど、それすると店が回らなくなっちゃってですね。憧れは捨てようっていう。はい、可愛らしい子、可愛らしい子。彼らがいるからパフォーマンスがいいですよ。もうこれがね、その新人の子たちばっかりやっとったらもうめちゃくちゃなるんですけど、うん、しっかり出るできる子たちで、なお私と働いたことある子たち。そうです、あうんの呼吸ってやつですよね。そうです、そうです。そらもうオープンして1ヶ月ぐらいは終わってずっとミーティングですか。夜中に行きたいですね。あのウニが美味しい。でちょっと落ち着いた頃に来た感じですかね、今日は。そうですね、それでもまだ昨日も1時半ぐらいまでミーティング、11時ぐらいに片付け終わって2時間半ぐらい。何がその違うのかっていう、その他のお店と。なんで一般公開してないんですか、理由があるんですか。その画法人の時にすごいお客さんに支えられたんですよね。その人たちからまずは撮りたいっていうのがあって。あ、なるほど。そうです、そうです。あとはもうね、一般公開してキラリ満席っていうのはすごい怖い、自分が。もうちゃんとそのね、満席になっていく理由を確かめたいっていうこと。めちゃめちゃ真面目ですね。すごい、やっぱ長距離走なんで、
いやいや、有名店からの独立は危険ですよね。もうね、独立した瞬間からやっぱ親方と比べられるでしょう。だからね、リスクしかないんですよ。だからその想像を超えていかないといけないってやっぱ、あ、この子ここまでやるんだっていうその驚きがね、ないと。いや、全く知らない人よ。はい、全く知らない人。その辺は TikTok で訴えてください。どんなに言ってたことだよ。はい、テレグラス下げてよ。はい、はい、and summer was round.